Good afternoon. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Bye. Happy birthday. Happy birthday. Is it good? Mommy likes it. Mommy's special kiwi cake. She spent so much time making it for you, Bien. Honey. Hello, everyone. This is Hayama no Kantan Katakana Eikaiwa. This time, I'd like to show you about the growth of PewDiePie's son, Bien. こんにちは、葉山の簡単カタカナ英会話です。今回は元世界一の YouTuber PewDiePieの息子ビヨンの成長期をちょっとご覧いただきたいと思います。ビヨン君は去年の7月日本で生まれました。お母さんのマルツィアは本当大変だったと思います。異国日本で出産、育児ということで。まあ、PewDiePieも、とてもヘルプしています。で、このビヨン君、本当マルチお顔なんですね。可愛いんですけど、生まれて病院から退院してきた頃からずっと、PewDiePieは1ヶ月に1回家族との団らんとか、旅行の動画を上げています。PewDiePieは自然体なんですね。このビヨン君、発音難しいんですけれども、ビヨンと伸びるビヨン君みたいな感じなんですけども、3つの国籍があると思います。まず、フェリックスって言うんですね。PewDiePieの本名フェリックスはスウェーデン人なので、スウェーデンの国籍を持っています。お母さんのマルツィアはイタリア人なので、イタリアの国籍も持っています。それで日本で生まれたので、日本の国籍も持つっていうことなんですけど、まあ、ある年齢になったら、どれか選ばなきゃいけないと思うんですけれども、日本で生まれたビヨン君、本当マルツィア、お母さんは大変だろうなと思います。そんなビヨン君の成長期をご覧ください。ところどころで私のナレーション入れます。ではご覧ください。Please watch and enjoy. マルツィアが計画出産のために産婦人科に行きます。退院してきた赤ちゃんを2匹の飼い犬に認識させる儀式ですね。ピューディーパイはどうもちっちゃい鼻の低いチワワとかパグ犬が好きなようです。あ、眩しいよ、僕眩しいパパって言ってますね。あ、マルツィア奥さんの笑顔は最高ですね。アニメ声をしている奥さんです。可愛い足型ですね。ちっちゃいですね。はい、ここでピーディーパイが父になることの自覚を述べていますが、まだこの頃は芽生えてませんね。まず睡眠が取れないことが辛いって言ってますね。で、ビヨン君赤ちゃんのことうんちしておしっこして食べて寝てうんちしてってうんちうんちばっかり言ってますね。ビヨン君は自分のちっちゃい頃にそっくりだっていうふうに言っています。顔は丸くて奥さんの方に似てるような気がします。I think he looks just like me. Like, looking at old photos of myself and comparing to Bjorn, it's almost creepy. Sometimes I look at him and I'm like, did I clone myself? Is this some weird sci-fi movie?ビヨン君、パパのメガネが大好きです。丸いお顔に丸いお目目。もうみんな丸いですね。美味しそうなビヨン君です。Still me. Yeah. Uh-huh. I'm your daddy. Without glasses. Yeah, that's from my... Okay. Be careful with those.Mm-hmm. Very funny, right? 何でしょう、この顔は。王様、皇帝の顔ですか？ PewDiePie は日本のスイーツが大好きです。
飲み物でも食べ物でも本当に日本のものが大好きですね。好きなのがサイゼリアなんですよ。ビヨン君はブランコが大好きです。ビヨン君見るたびに違う帽子をかぶってます。ああ発熱ですね。フィーバーがあるのね。フィーバーは熱のことですね。Oh, you have a fever? だんだんビヨン君髪の毛が明るくブロンドになってきます。生まれた時は濃かったんですけどね、目の色もだんだんブルーになってきてます。プッププッニイエーまた違う帽子かぶってます。帽子のコレクションすごいですよ、ビヨン君。ママが好きなのかな。はい、パパの大好きな富士山、よく富士山が映ってます。綺麗ですねこの光景。ビヨン君もおしゃれしてます。ピューディーパイの好物はツナマヨのおにぎりです。よくマルツィアが作っています。ウィまたいたずらされてます。Damn, you look good. You're so cute. グランパレンツって言います。グランパ、グランマですね。You're gonna meet your grandparents, Bien. So excited. Paramuro, paramuro is coming. おばあちゃんです。ビヨン君別のところ見てますね。おばあちゃんとビヨン君です。パパのおばあちゃんです。はい、今度おじいちゃん。おじいちゃん若いですね。ピューディーパイのパパです。あ、これ鎌倉ですね。八幡宮のところこれあります。あ、江ノ電ですね。あ、もう帰っちゃうの、バイバイですね。はい、今度はマルツィアがピューディーパイにヘアカットをお願いしました。うまくいくでしょうか。 Yeah? Okay, keep your head straight. A lot of hair. It looks good on camera, so that's good. はい、おしゃれしてアンパンマンのビヨン君です。またいたずらされてます。スカーフかぶせた。もうおもちゃですね。これは多分イースターですね。イースターはイースターエッグっていうのを普通やるんですけど、その国々によって違うんですね。お菓子かなんかをここでは探すんですね。一人が隠して、で他の人が探すっていうのをよくやります。それがイースターです。キリスト教ですね。That was 1 minute and 16 seconds. Just gambling. あ、またいたずらされてるパパに。スウェーデンといえばイケア。よく行ってますね。また違う帽子をかぶってるビヨン君です。おしゃれですね。ママがおしゃれだからですね。ここでは教育のためのいろんな玩具、おもちゃですね、試させられてます。 Hey, you wanna do this too? You look like a king, king. Not you. Sorry, just kidding. You too. だんだんこうしっかりしてきてますね、顔もね。男の子っていう顔になってきてますね。We have a toy. We're gonna pick the best ones later. Ooh, it's a green one. So,
今度はブランコですね。パパお手製のブランコ。ビヨン君はブランコが大好きです。これは三軒園ですね。横浜の三軒園、前よく行ったものですけれども、とても広い、絹でこうなんかあの富を蓄えた方のお庭ですね。ものすごい広いですよ。ジンベエさん来てるんですね。袖がありますね。撮影をしています。初ゼックっていうんですかね。はい、ここでビヨン君初めての海外旅行をします。ママの国イタリアとパパの国スウェーデンに行きます。これもうお金持ちですからビジネスクラスかな。よく寝てますね。でも子供連れの海外旅行大変ですね。マルツィアのふるさとはちょっと田舎の方行くんですね。電車に乗って行きますね。ママです。これマルツィア、ママのママです。おばあちゃまです。お金持ちなんですよ。裕福なんです。プールがあります。パパの家にもプールがあります。ピューディーパイはマルツィアに一目惚れをして、追っかけてイタリアまで行ったという逸話があります。ここであの登録者をものすごく得るわけですね。今1億1100万人の登録者がいるんですよ。その前まではあのモラトリアムでニートというか仕事をつきなさいと言ってもついてなかったんですけれど、 YouTuber として成功しましたね。ここがその原点だって言っています。でもイタリアは Wi-Fi が良くなかったそうです。でおばあちゃまですね、マルツィアのお母さん。はい、今度はパパの家スウェーデンの方に行きます。これはおじいちゃんですね。スウェーデンでピッツァ。楽しそうですね。これピカチュウだそうです。なんだこのピカチュウ。これはピューディーパイは自分の家のプールを楽しみます。ピューディーパイもマルツィアもタトゥー入れ墨を入れてますね。でも海外ではそんなに抵抗ないんですね。普通の方でもタトゥー入れてます。でおばあちゃんと車で遊びます。スウェーデン料理ですね。はい、もう帰国の途です。バイバイができるようになりました。はい、ヘアカットをしてもらってます。ピューディーパー日本人かと思うんですけど、日本に帰ってきてまずうなぎを食べるんですね。うなぎ弁当を食べて美味しいっつって言ってます。日本人みたいですね。Oh. Oh my god. It's so good. Oh, ブランコ。はい、今度はプールです。ビヨン君のプールです。これね、あの葉山の一色海岸だと思います。で、これはマルツィアのお手製のお弁当です。よく作ってますね。マルツィアはあのケーキとかクッキーとかパンを焼くのがお得意です。フェイクミーカットライン、ツナマヨ。初めての海水、海の水かな、ビヨン君。フレッシュリーハーベストフォンデーオーシャンシェフ。
日本に来てピューディパイはサーフィンをやるようになりました。ボルダリングもやるようになりました。なんかこう体を鍛えてないといけないそうなんですね、ピューディパイ。この頃からビヨン君の表情が変わります。今喜んでますね。ビヨン君の笑い声はおじさんのようなゲゲゲゲゲっていう笑い声で、ここでうんってけげんそうな顔をします。はい、日本と東西同じですね。もう早ば立て、立てば歩けの親心って言いますか、ハイハイができるようになりました。もうすぐ歩きますね、ビヨン君。ハイというのはクロールですか、クローリングって言います。Bien is a bit late to crawling, and he of course crawls the other direction. Bien, come on, Bien. Yes, yes, Bien. Yes, bravo, Bien. Happy birthday! 1歳のお誕生日です。7月11日でした。マラツィアのアニメ声聞こえましたか？とてもね、可愛い声なんですよ。ママ、お手添えのケーキです。マラツィア、本当頑張ってるんですよね。おもてなしも上手な方です。たくさんプレゼントもらいました。また違う帽子をかぶってますね。 No way ってありえないよっていうことです。I didn't need actual gifts. I wanted this one. This is the gift I wanted. What? No way. No way. Wow, Bjorn. Wow, thanks. 初めての自転車一歳になるの待ってました。これは箱根方面に行った時の映像ですね。ビヨン君の水着です。おしゃれですね。僕にもちょうだい。ピューディパイはソフトクリームが大好きです。もう立っているのでもうすぐ歩きますね。捕まり立ちしてます。And they're oranges, sorry.Oh, mixed with honey. You like your kitchen, Bjorn? Bjorn 君、いないいないバーガーお得意です。いないいないバーガー大好きです。There he is! Where's Bjorn? Where's... There's Bjorn! いかがだったでしょうか？日本生まれのビヨン君。1歳になりました。 Thank you for watching. I see you later. Bye.